花江はスーパー戦隊ではどれが一番好きだ？そうですね。たくさん好きなのはありますけど、一番好きなのはカクレンジャーですね。カクレンジャーいいよな。忍者をモチーフにしているけど引っかかりとしてポップさやアメコミ感を出しているからむしろ忍者、というより忍者って感じなのだな。敵側の妖怪たちも、組織というより種族という風だから、それぞれ自分のために好き勝手動いている感じが新鮮でした。作者はどのスーパー戦隊が好きだ？いやー、私は仮面ライダーガイムの方が。空気読めよ。ところでスーパー戦隊って例外はあれど基本的にスターティングメンバーは5人だよな。そうですね。というわけで今日は黄金刀の生かした珍メンバーを5人選び紹介していく。黄金刀の5個大将軍というわけですね。まずは三国志を知らない方のために軽く黄金刀の紹介をしていこう。2世紀末、五漢王朝は政治腐敗や天災、異民族の反乱などですっかり衰退し、斜陽の時を迎えていた。その時民衆のスーパースターとして登場したのが侠客だった。侠客は太平西洋書という書物と妖術を用いた病気治療を行い、信奉を得て太平道という宗教集団を組織した。そして中平元年184年、上記のスローガンを掲げついに侠客は放棄。太平道の信徒を中心としたその武装集団は、メンバーが黄色い布を頭に巻いていたことから、黄金刀と呼ばれた。黄金の乱と呼ばれたこの反乱は結局鎮圧されたものの、その規模は民衆の反乱としては中国史上最大級であったとも言われており、この後も残党が反乱を起こし、群雄が割拠する原因にも繋がっていったわけだ。物語としての三国志はここからスタートしていくんですね。まず一人目は馬元義。彼は侠客の腹心であり黄金刀の中でも古参中の古参だ。三国志を題材とした作品ではチュートリアル的な役割でよく出ますね。馬元義についての記録は三国志ではなく五漢書の家臣伝や候補数伝にある。黄金刀内において、馬元義は1万人以上の兵力を有する大砲だったという。砲というのは、黄金刀幹部に送られた将軍号のようなものだ。36の砲がいて、1万人以上の兵力を有する者を大砲とし、7、8000人ほどの兵力を有する者を小砲としたという。黄金刀もただ寄せ集まった反乱軍というわけではなく、きちんと軍隊に習った組織と化していたんですね。候補数伝によれば、馬元義は3月5日に放棄することが決まると、慶州要州から数万人の信徒を動員し、京から挙兵するよう計画した。簡単に書いているが、これはすごいことだと思う。どういうことですか？大砲はおよそ1万人、小砲はおよそ7、8000人。つまり慶州と要州から大砲や小砲のいくつかを奇襲に移したとも取れる。言ってみれば馬元義には、兵を指揮する兵権だけでなく軍そのものに介入できる軍権すらも与えられていたんじゃないだろうか。それと馬元義は同時にしばしば都に出入りし、宦官の褒書と叙報を取り込み、内から放棄するよう取り計らったんだ。ちなみに褒書は霊帝の母党大公ともつながりがあったらしい。かなり有力な宦官だったんですね。馬元義は他の黄金刀の幹部と比較しても飛び抜けて行動力があるんだ。開戦までの段取りや、外交戦略など、一平民出身の者にできるとは到底思えないような働きぶりなわけだ。つまり馬元義には兵法の心得があったかもしれないということですね。そう考えると、太平道という巨大宗教を黄金刀という軍隊に変えてしまったのは実は馬元義なんじゃないかと思うんだよな。今や信徒の数は数十万、その全てを掌握されることは難しいでしょう。そこで信徒36の方に区分けし、それぞれに大権領主様の名代となる方をお付けするのが良いでしょう。うん、良い提案です。ではそのようになさい。朝廷の内部からの協力者も必要です。私が宦官に口利きしてみましょう。馬元義、頼りにしていますよ。宗教の力で国を変えたい侠客に、兵法の心得がある馬元義が加わった結果が黄金の乱になったと考えたんですね。しかし、馬元義の野望は意外な形で終わりを迎える。侠客の弟子に東周という人物がいた。彼は侠客や馬元義たちがことを起こす1ヶ月ほど前に、この件を朝廷に訴えたのだ。黄金刀の中にも乱を起こすことに反対する人物はいたんですね。さてこの訴えはやがて家臣の耳にも入り、馬元義は洛陽で捕らえられ車崎の刑に処された。経営グロスリー。結局計画の全てが露呈してしまったので、やむなく侠客は予定よりも1ヶ月早い2月に放棄することとなった。馬元義の死が乱を起こすきっかけだったんですね。そして、馬元義が本当に兵法に通じた人物だったのだとしたら、彼の死は乱が失敗に終わる原因でもあっただろうな。さてそんな馬元義亡き後に起きた黄金の乱は候補数、紫春や露食、下積み時代の曹操や孫権たちの活躍によって鎮圧される。しかし黄金刀もやられっぱなしではなかった。破砕という人物は黄金の乱において特に激戦区と呼ばれた予習衛戦軍で官軍に対し前線した男だ。黄金が放棄して2ヶ月経った4月。
紫春は候補数とともに A 戦で暴れる破砕の討伐に向かった。しかし破砕はこれを打ち破り、紫春は敗退し、候補数は庁舎まで撤退して牢城に出た。演技では候補数はいまいちパッとせず、紫春は吉川三国志や横山三国志で嫌な奴に設定されている印象が強いですけど、史実では二人ともこの時代きっての名将だったんですよね。ああ、紫春は孔子での反乱鎮圧での功績があり、董卓にも恐れず立ち向かった烈士だ。候補数は唐の時代に置かれた武病64章において、関羽や張良、周瑜や陸遜などと同格と扱われている。他の時代からは前漢の衛星や各挙兵、伝政の孫賓、趙の連覇や李牧らと肩を並べてもいるな。そういう名将二人を苦戦させたのが破砕だった。破砕は大勢でもって候補数のこもる城を包囲し、わずか少数で守っていた官軍の兵士は恐怖したそうだ。銃なればすなわちこれを囲みってやつだ。よーし、囲め囲め。この圧倒的劣勢を覆すべく、候補数は考えに考え、軍理を呼んでこう言った。戦というものには生と気があり、兵の高は問題ではない。賊は草原に陣営を置いており、風に乗せて火を放ちやすい。野員に紛れて火を放てば、必ず敵は崩れるであろう。家系といえば関東や赤壁、異様の戦いが有名ですけど、こんなところでも使われていたんですね。日が沈むと強い風が吹き、この風は官軍に吹く追い風となった。野員に乗じて破砕が陣取った草原に火を放ち、こう鳴らして威嚇すると黄巾は混乱を極め散り散りになった。そんな中、破砕たちの前に立ちふさがる男がいた。もはやこの動画シリーズの準レギュラーと化した男。あらてか、誰だてめえは。ひとい、総猛徳。候補数と紫春と曹操は軍を合わせて破砕と戦い、その士気は数万に上ったという。しかも加えて言えば、紫春の配下には孫権もいたんだ。黄巾の乱鎮圧のスターが破砕の討伐に集結したんですね。A 戦が激戦区と言われるゆえんでもあるだろうな。やがて破砕は妖敵まで逃れ、勝ちに乗じた官軍は受難、陣の反乱を平定。やがて王院が援軍に駆けつけ、予習における黄巾党の反乱は鎮静に向かっていった。破砕本人は討伐されたわけじゃないんですね。さて、破砕についての記録はここまでだが、五感書疾患や史実眼には破砕の出自について少し注釈されている。橋の起源は秦の時代まで遡る。大毛が置いた将軍号の中に、破水将軍、というのがあり、その破水将軍の子孫が破星を名乗ったというものだ。破水将軍に任命されたのは、大毛没後は工部帝優秀に仕え、その総領に貢献し、周牧や三公の大司空を歴任した等いうのみ。つまり破砕は彼の子孫ということになるだろうか。名家の血筋だったんですね。しかし東遊の子孫といえば、五冠末の大将軍に東部という人物がいる。彼は建寧2年169年の第二次東湖の金で一族のほとんどと共に誅殺されたという。かろうじて生き残った孫の東保が有料と曹操に仕えたとあるため、曹操の代までは東家の血筋は繋がっていたらしい。ではなぜ東遊の子孫でありながら姓を変えることになったのか。文家の子孫という考え方もあるが、私はこう思う。統計から族が出たという事実を隠すために、司書編纂の段階で姓を変えられた。あ、でもまあ、破砕が名のある軍人の家系出身の人物なら、官軍相手に前線したことも腑に落ちそうな気がしますね。黄巾の乱が鎮圧された後も、各地に散った黄巾党はそれぞれ独立した黄巾勢力を築き、またそれぞれ個別にリーダーを立てた。関戦はその中でも平州化成軍の白派国によった黄巾の一派、白派族の統領を務め、大将軍まで上った男だ。大将軍まで、すごい。しかしその生涯は決して栄達というようなものではなかっただろう。関戦についての記述は五冠書貢献皇帝記や義書五冠書董卓伝、義書武帝記、義書東照伝など様々な伝記で見られる。白派族は黄巾の一派と入っても、実際は野党とほとんど変わらなかったと言われている。歌舞伎において、盗賊が主人公の演目を白波者というが、これはこの白派族が起源であるらしい。後世に伝わるぐらいの盗賊っぷりだったんですね。そういう生産性のない毎日を送っていた関戦ら白派族に転機が訪れたのは公平2年195年のこと。長安を脱出し、洛陽壁関戦とする遣帝遊興一行を護衛する任を与えられたのだ。関戦を誘ったのは遣帝の祖母東太后の親族とされる東照、そして元白派族の両方だった。この時遣帝直属の側近で付き従うのは十数人ほどだったから、族でも異民族でもとにかく人数が欲しかったでしょうね。関戦は仲間の個性、李学らと共に遣帝を護衛し、安遊まで来た時にその功を認められ征討将軍に任じられた。翌年、196年、6月。ついに洛陽に帰還すると関戦は大将軍、両方は初期将軍の位を与えられた。この位は東照の A 将軍より上になるな。俺が、
大将軍。後から来た感染の方が位が上なんですね。感染は現職の白派族の統領だからってのもあるだろうな。しかし感染、そして養蜂と白派族の仲間たちはこれを境にどんどん転がり落ちていく。東商と感染、養蜂は協力関係にはあったが、決して仲がいいとは言えなかった。洛陽に到達する少し前から感染は東商を攻撃することがあったようだな。後に東商より高い位についたのは、そうしないと反乱を起こされかねないってのもあったんだろう。また感染は与えられた位と功績をいいことに理学や個性と共に好き勝手に振る舞うようになり、東商が取り仕切っていた政治にも口を挟むようになってきた。そこで東商はある男を頼る。またお前か。曹操は感染の罪を上奏すると、感染は処罰を恐れて養蜂が駐屯する領まで逃走。結局盗賊に逆戻りし、曹操が攻めてくると当時養蜂配下だった徐行は投降を進言したが結局戦って大敗し、徐行は曹操に下り、感染と養蜂は一目散に養州の演術を頼った。またよりにもよって最悪なところを選びましたね。演術は遠家の嫡流だし勢力はでかかったからな。しかし演術が帝位を占勝すると、呂布配下の陳敬は感染と養蜂に手紙を送り、演術に使える不義と英雄呂布に使える正義を解き、ありったけの軍需品を約束して願えるよう促した。隠して呂布の元に走ると、将軍が見ているのか呂布軍の戦力として十分に力を発揮していった。しかしこの二人をどうしても許せない男がいた。その男は劉備。郷土助手を奪われ呂布の配下にいたわけだが、会見の場が設けられると彼は養蜂を殺害した。まあ、皇帝のそばにいながら曹操の台頭に恐れて逃げ出した上に、賊になり下がって帝位戦勝者の演術に使え、しかもその演術すら裏切ったんですから、劉備はこういう人許せなさそうですよね。養蜂が死んだとなると感染も身の危険を感じ、白派族の拠点である兵州まで遁走した。俺は養蜂みたいにしくじったりはしねえ。もう一度成り上がってやるんだ。しかしその途中、劉備が差し向けた飛周剣の剣に挑戦が立ちふさがり、感染は撃たれたのであった。感染にせよ養蜂にせよ、すべては生きるための戦略だったのだろうが、やることなすこと全部悪手だったんだよな。徐行の進言に従って曹操に下っていれば、帝を保護した功績で死罪だけは逃れられたでしょうにね。黄巾の乱の後、各地でその残党がそれぞれ新たに勢力を築いたのはさっきも言った通りだが、特に大暴れしたのは青州の黄巾党だろう。曹操が下して青州兵として自軍に組み込んだ青州黄巾党ですね。曹操が青州を手に入れてからも、黄巾の反乱はあったようで、建安11年、206年、頃に女和と共に乱を起こしたのが芝生だ。黄巾党のメンバーの中に芝生の人物がいたんですね。芝生は女和と共に西南と洛安で暴れ回り、結果下公園、造波、旅券たちに打ち破られたそうだ。俺の出番これだけ。芝生について記述があるのは花公園伝におけるこのエピソードのみ。しかしやはりその名前は強く印象に残ることだろう。当然芝居たちとの関係が気になりますね。やはりそこが気になるだろう。しかし、芝生はおそらく芝居の課題芝氏とは無関係だ。というのも、もし仮に芝生が課題芝氏の出身なら、三国志編纂の段階で姓を変えられるか記録を抹消されるはずだ。三国志ができたのは課題芝氏が皇帝として君臨する秦の時代。皇帝の血族から族が出るなどあってはならないからな。それに課題軍は司令に属する。それがあえて青州で放棄するというのは不可能ではないにしろ無理がありそうだ。この時はそれぞれが好き好きに姓を名乗ることもあったようですし、芝生ももしかしたらその類だったのかもしれませんね。ところがこれよりさらに大昔に、青州にあたる地域で芝氏が存在したこともあったらしい。春秋時代、行政に仕えた人物で芝城所という。彼が登場するのは慶光の時代なのでおよそ紀元前500年前後の人だ。有名な兵法書、芝法の著者ですね。芝城所の元の姓は、伝、だが、大芝になったことで姓を芝と改めたらしい。姓の伝子といえば、後に戦国七雄となる伝姓を作った家系ですね。史記を見ても、芝城所自身がこうなしたかどうかは不明だ。いたとしても芝についていなければ姓を伝に戻したかもしれないが、芝生の演者として可能性があるならこのぐらいだろう。何にせよ謎の多い人物だったんですね。でもあえて芝の姓を使って名前が出ているということは、三国志成立当初は課題芝氏とは無関係であることを立証する資料があった上だったのかもしれませんね。最後は益州から。益州では後鳥羽移動が流行っていたからか、他の州と比べて比較的黄巾の動きは活発ではなかった。しかしながら、そんな益州で一大騒乱を起こしたのが馬騒だ。馬騒についての記述は三国志あるいは後漢書の幽怨伝にある。当時益州志士だった激権は重税を課し、区役を敷いていたため民衆から恨まれていた。また、領州や兵州でも志士が殺害され、こうした事態は志士に軍事権がないためであると考えていた幽怨は朝廷に上奏し、過去に廃止されていた獄を再設置した。
この頃は制度がめちゃくちゃで僕と獅子が並立したり、群雄が勝手に獅子を任命した結果同じ州に獅子が二人いたりとややこしいですね。龍炎は駅州牧となって激権の逮捕へ向かうことになるわけだが、時すでに遅く、龍炎が到着する遥か前に激権は馬装に殺害されていた。馬装は免畜で挙兵し、まずは免畜県令を殺害、後に激権を討ち取り、わずか数日で勢力は1万以上に上った。こうも簡単に反乱側の勢力が膨れ上がるなんて、当時の駅州は相当なブラック体質だったんですね。後に職、高官、権威の三軍を手中に収め、ついには天使を自称するに至った。ふん、天使か。まあ悪くはない。こんなところにも戦勝皇帝がいたんですね。この時の勢力は三国志では数万人、五官所では十数万人とも言われている。そして派軍を攻め、馬装の勢力は四軍となった。しかし、馬装の天下も長くは続かなかった。駅州十字の下流という人物は密かにレジスタンスを結成し、数日にわたって戦を仕掛け馬装は討ち取られた。これで駅州は平和になったんですね、やったー。ところがそうもいかなかった。下流は龍炎を迎え、龍炎は恩徳による統治を進め支持を集める一方で、密かに独立の計画を進めた。我が派行の地盤を築いてくれたこと、感謝するよ。長老を派遣して艦中と駅州をつなぐ通路を破壊し、責任を後鳥羽伊道に押し付け外部との通信を遮断、州内の豪族を粛清し権力の誇示をすることもあった。下流も龍炎に殺害された。下流かくして馬装が起こした反乱は龍炎が独立する原因となった。しかし、馬装はわずかな期間ではあるが四軍を掌握し、自らの国を作ったという意味ではある意味最も成功した黄巾党員とも考えられるだろう。さて、今回は一度に5人の解説を行うという初の試みだったがどうだっただろうか。黄巾党のメンバーは羊や派閥などをあまり考えなくていい分、解説や考察が簡潔にまとめられるので今回はこのようにしてみました。前回は動画3本使ってじっくり考察していった分、今回はテンポよく見れるよう心がけた次第だ。解説や考察が足りない部分があれば申し訳ない。ここからは前回動画のコメント返信です。高村さんの精鋭部隊白馬義獣についてのコメントだな。ニコニコ様子での両方でいくつか同様のコメントが寄せられていましたが、確かにこれはこっちの方が正しいかもしれませんね。こういった指摘は本当に勉強になるな。ありがとうございます。ありがとうございます。炎章が奪った河北の地は甲武帝が自立した地でもあるから、おそらく炎章は甲武帝に憧れた結果、当時の弱体化した五感に嫌気がさしたというのもあったと思う。炎章が擁立しようとした遊具も、甲武帝の直系の子孫らしいですね。曹操が特に警戒した人物の一人とも言われているからな。一癖も二癖もあるよな。噛めば噛むほど味わい深いスルメみたいな人物ですね。にまではやってたんですけど、経済的に厳しくなったりで自然とゲームセンターに行く機会が減ってそのままやらなくなりましたね。ちなみに当時使っていたデッキはこんな感じだったな。今でもイラストの参考資料に公式サイトを覗いたりはするぞ。循環とか精神滅亡間際の人物まで採用されているんですね。びっくりしました。これは三国志大戦をやめた理由にも関係するんだが、サッシャはストラテジーゲームやタクティカルシミュレーションゲームが致命的に下手くそなんだ。まあ、アクションとか RPG とかばっかりやってますからね。プレイ動画は拝見したが、動きがものすごくリアルだったな。コンピューターらしさを感じない生の人間の動きって感じだ。動画の参考文献や追記事項はブログにて掲載しております。イラスト、ブース、ブログの URL は動画説明文にリンクを貼っていますので、よろしければご覧になってください。応援コメント、リクエストよろしくお願いします。ニコニコ動画では広告やマイリスト、フォロー、両つべでは評価、チャンネル登録もよろしければお願いします。え、何お前ら。キレンジャイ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 。5人揃って、ゴレンジャイ。違うだろ。